皆さんこんにちは、チョコバナナです。今日はカラコンをね買ったんですよ。なんで買ったかっていうと、1セット5000円のカラコンが1セット目が2000円になってて、2セット目がタダっていう誕生日特典みたいなやつがあって、それを使うためにカラコンを買いました。すごいお得なんですよ。1万円分のカラコンが2000円で買えて、しかも送料とか手数料とかも全部タダでっていうやつで、すごいお得だったので買いました。開けるとこんな感じでサンキューって入って、1ヶ月仕様なんですけど、まず1セット目がこんな感じの色です。わかるかな、こんな感じの縁がこう薄めになってる、ちょっとハーフっぽい薄めのカラーです。私こういうの結構好きで、前まで緑をねずっと使ってたんですけど、ちょっと緑はちょっとねきつめの感じになっちゃうので、最近はブラウンをよく使ってます。でこれはまあ今の茶色のが切れたらまたつけてレビューしたいと思います。もう一個がね、紫のカラコンを初めて買いました。ただだったからっていうのもあるけど、こんな感じ、結構紫なんですよね。これよりもうちょっと濃い紫もあったんですけど、薄めの方の紫を選びました。なんで紫を選んだかっていうと、ユーコンくんが紫を使ってて、それがちょっとかっこいいなーと思って、紫買っちゃおうかなーっていう、その勢いで買った感じになります。今日はこの紫のをつけていきたいと思います。はい、でこういう瓶のタイプのやつはですね、開け方が若干難しいんですよね。私もあんまり慣れてなくて、まずこの上についてプラスチックの部分をこう引き剥がします。パカッて割れてきたら、こうグイッと勢いでここまで開きます。でくるっと回って取れれば最強なんですけど、だいたいこんな感じで失敗するんですよね。私は結構これ慣れてないので結構失敗することが多いんですけど、そういう時はこう爪とか、あと爪だとちょっと危ないので、あんまり長い人はね、まあ、ちょっと私も今長いんですよ。だけどまあ爪で頑張ります。爪とかあとはペンチで取るのがいいと思います。こんな感じで柔めの金属っていうかあれなので、まあ頑張れば取れます。はい、で取れたらここ開けるで、カラコンを取り出すって感じです。もう一つの方もちょっと開けてます。はい、出してみるとね、わかるかな。じゃ右目からいきます。まぶたをグイッと上に上げて、下まぶた下げて、目一点集中させて、そのままカラコンを入れるって感じで入れます。こんな感じ。うん、結構紫っぽいな。よし、もっとも入れよう。これが裸眼で、こっちがカラコン入ってる方です。だいぶ変わりますね。もうちょっと薄めの発色を期待してたんですけど、ちょっとビジュアル系みたいになっちゃうかもしれない。こりゃどうしよう、イベント用かな。こんな感じになってます。ちょっとメイクしてみましょう。はい、いつものメイクしてみるとこんな感じになりました。やっぱりカラコンの存在は結構でかいんだなっていうのが分かったんですけど、どうでしょうか。これもまあ使っていきたいなと思います。ティアモのカラコンはですね、結構全部つけ心地が良くて結構好きです。はい、前まではずっとキャンマジのを使ってたんですけど、最近はずっとティアモの、1ヶ月用のを使ってます。1ヶ月用なので、結構頻繁につける人がいいと思います。私はこう最近旅行とかもあったし、長い休みが多いので1ヶ月用を買いました。とティアも LINE のアカウントもあって、すごい結構頻繁にカラコン1セット1000円セールとかやってるので、よかったら見てみてください。おすすめのものもあるし、ドアリードなしあるので、よかったら見てください。それではチョコバナナでした。バイバーイ。